平家物語、忠則の都落ち。薩摩の神忠則は、いづくよりや変えられたりけん。侍五騎、わらは一人、我が身ともに七騎取って返し、五条の三味春贅郷の宿所におわして見たまえば、門戸を閉じて開かず。忠則、と名乗りたまえば、落ちうど帰り来たり、とて、そのうち騒ぎあえり。薩摩の神、馬よりおり、自ら高らかにのたまいけるは、別の司祭そうらわず、三味殿に申すべきことあって、忠則が帰りまいって候。角をあかれずとも、この際まで立ち寄らせたまえ、とのたまえば、春贅郷、去ることあるらん。その人ならば苦しかるまじ、入れ申せ。とて、門を開けて対面あり。ことのてい、なんとのう哀れなり。薩摩の神、のたまいけるは、年頃、申し受けたまわってのち、愚かならぬ恩ことに、思い参らせ僧らえども、この二三年は、京都の騒ぎ、国々の乱れ、しかしながら、当家の身の上のことに候間、粗略を存せずといえども、常に参り寄ることも候らわず、君すでに都を入れさせたまいぬ。一門の運命、はや月候らいぬ。先住のあるべきよし、受けたまわり候らいしかば、生涯の面目に、一種なりとも、ご恩をこうぶらうど、存じて将来しに、やがて世の乱れ入れきて、その沙汰なく候上、ただ一心の嘆きと存ずる候。よ、静まり将来なは、直線の長田将らわんずらん。これに候巻物のうちに、去りぬべきもの将らわば、一種なりともご恩をこうぶって、草の陰にても、嬉しと存じ候らわば、当期お守りでこそ、候らわんずれ。とて、日頃読み置かれたる歌どもの中に、秋歌とおぼしきを百余首書き集められたる巻物を、今はとて、うつたたれけるとき、これを取ってもたれたりしが、鎧の引き合わせより取り入れて、春贅郷に立てまつる。三味これを開けてみて、かかる忘れがたみを賜り置き、さぶらいぬる上は、夢夢粗略を存ずまじゅう候。お疑いあるべからず。さても、ただいまの恩渡りこそ、情けも優れて不幸、哀れもことに思い知られて、寒類抑えがとう将来。とのたまえば、薩摩の神、喜んで、今は正解の波の底に沈まば沈め、山野にかばねをさらさばさらせ、浮世に思いよくこと候らわず、さらばいとま申して。とて、馬に打ち乗り兜の大締め、西を裂いてぞ歩ませたもう。三味、後ろをはるかに見送って立たれたれば、忠則の声とおぼしくて、千度ほど通し、思いを岩山の夕べの雲に発す。と、高らかに口ずさみたまえば、春贅郷、糸ど名残をしう覚えて、涙を抑えてぞ入りたもう。その後、夜静まって、潜在衆を潜ぜられけるに、忠則のありしありさま、言い置きしことの葉、今さら思い出て、哀れなりければ、かの巻物のうちに、去りぬべき歌い蔵もありけれども、直感の人なれば、名字をば表されず、故郷の花という題にて読まれたりける歌、一種ぞ、読み人知らず、と入れられける。さざ波や、滋賀の都はあれにしを、昔ながらの山桜かな。その実、朝敵となりにし上は、司祭に及ばずと言いながら、恨めしかりしことどもなり。